ここが今日のキャンプ会場。車が止められればどこでもキャンプ場になるのさ。今日に燃料は主に流木を使う。
お家でパスタを茹でてきました。しかしデカ盛りだな。どうだ、炭水化物の共演だ。参ったか。月が綺麗だ。今日の寝床を作ろう。月明かりでも簡単に設営できるムーンライト。究極のオートキャンプ